芸術の秋、今年の秋はたくさんのコンサートに行こうと思っているトランペット奏者のまみやんこと中尾まみです。本日のテーマはこちら、初心者向けおすすめ曲5選、曲にチャレンジしてみようというわけで、そんなに動画数は多くはないんですが、私の初心者向けレッスン動画をご覧いただき、これができるようになりましたと嬉しいご報告もちらほらいただくようになりました。トランペットってもう数えきれないくらいたくさん身につけるべき技術があるんですが、やっぱり音楽を奏でるための手段じゃないですか。なので今回は初心者向けのおすすめ曲を5曲ご紹介していこうと思います。比較的音域が狭く吹きやすい曲とともに、楽譜とその曲のアドバイスを添えてお送りいたしますので、ぜひ最後までご覧いただき、目標の一つにしていただければ嬉しいです。それでは参りましょう。レッツゴ
というわけで、初心者向けおすすめ曲5選をお送りしてまいりました。チャレンジしてみたい曲はありましたか？チャレンジする際はぜひコメント欄よりご一報いただけると嬉しいです。この動画良ければ高評価ボタン、そしてチャンネル登録もよろしくお願いします。そして各種 SNS、Twitter、Instagram、TikTok、さらに LINE 公式アカウント、オンラインサロン Tutti についても説明欄に記載しておりますので、ぜひご覧ください。それではまた次回の動画でお会いしましょう。トランペット奏者のまみやんこと中尾まみでした。バイバーイ。